FC 今シーズンをドドーンと総まとめです。我々の目的は、まあ、6以上プレーオフ進出です。愛媛 FC は今シーズン松江修一監督が就任、新たなスタートを切ると早速独自のメニューを導入。目を鍛えるトレーニングでは早く広く情報を捉える力を養いました。あそこに出せるなとかっていう風に少し見える距離範囲が広がってるような気がします。色違いのビブスを多用するボール回しでは練習の都度数字の組み合わせやルールを頻繁に変更しながらチーム内の連携を高めてきました。まあ、本当に体はきつい部分はありますけど頭も今年はきついなって思いますね。愛媛は開幕戦を1対0で制すると、リーグ前半戦はホームで大きく勝ち越し、オレンジのサポーターを沸かせます。しかし後半戦は失速し勝ち点を伸ばせず15位に終わりました。その一方で過去の対戦成績が3分け5敗だった長崎との試合ではキャプテン小島のゴールもあって初勝利。アウェーでは一度も勝利がなかった福岡戦で勝ち点3を挙げるなど、それまで乗り越えることができなかった壁を乗り越えるたくましさも見せました。さあ、ここからは愛知県アナウンサーです。はい、よろしくお願いします。はい、こんばんは。お願いします。サッカー J2 はリーグ戦が終了しました。この時間は増瀬監督へのインタビューを交えながら今シーズンを振り返っていきます。はい、でこちらにはインタビューから抽出されたキーワードを並べております。キーワード、はい、はい、いろいろあるわけなんですが、早速一つ目参りましょう。はい、最初はこちら、過去最高のパフォーマンス。今季は一人一人が過去最高のパフォーマンスを出そうと、そういうもとでスタートしました。一人一人の個人の成長、そしてまあ、新しい愛媛 FC としてはやはり攻撃力、得点アップ、そして多くの選手が得点を上げると、そこを意識していました。守備的だったチームを攻撃的にシフトさせた愛媛 FC、 昨シーズン2桁ゴールを挙げた主力2人が抜けたものの、今シーズンは J リーグ昇格以降でチーム史上最多タイとなる54得点を挙げました。たくさんゴールを入れた選手たちがお互いアシストもし合っているという意味では、攻撃面に関してはものすごくこうポジティブな、面白いサッカーができた部分もあります。昨シーズンは怪我もあり2得点に終わっていた川原和志さん、今シーズンは2年ぶりの2桁ゴールで復活、アシストの多さも目立ちました。まあ、監督の代わり、そしてメンバーの代わり、その中でまた自分のポジション争いがあったり、今シーズンは本当にプレッシャーはすごいあったんですけど、アシストの数っていうのもキャリアハイを出せたので、まあ良かったと、ハイを出せたんで、まあ良かったとは思うんですけど。明治大学から加入した庭師恩は、J リーグ初出場となった4月の熊本戦でいきなり初ゴール。今シーズンはルーキーながら7得点を挙げる活躍でした。まあ、試合でなかなか結果が出ない時も、結果が出てる時も、ベンチでの態度っていうのは変えずに常に 100% 出してきたっていう自覚はあるので、そういった意味ではやりきった1年だったかなと思います。昨シーズン活躍した主力の穴を全体で埋めた愛媛。ボランチの小島修斗は自己最多の6ゴール。最終ラインの浦田信久も3ゴールを挙げるなど、多くの選手が得点に絡む特徴が見られました。ありとあらゆるポジションの選手からスイッチが入って攻撃を開始できると、そういう意味ではディフェンダーの選手が流れから点を取っていたり、まあ、ボランチの小島修斗キャプテンが前に攻め上がって得点を取ったりという部分では本当に躍動した攻撃になったと思います。まあ、シーズンが始まった時は去年2桁を決めた選手2人いなくなって、これどうなるかなと思ったんですが、はい、蓋を開けてみたら全体で補ったという展開になったんですよね。過去最多得点ということですね。はい、そうなんですよね。あ、気持ちよかったですよね。気持ちよかったですよね。さあ、まあ、いろいろこう並べているわけなんですが、はい、続いては
大沢さん行きましょうか。はい、私行きましょうか。どれ選びますか。巨人のファン、ガイアンツじゃないですね。あ、これあのプロ野球の話で、今日はサッカーの話です。あ、サッカーの話ですね。続けていきましょう、その下の。あ、わかりました、はい、じゃあ大沢さんとして続いてはこちら。このコメントなんですけども、今シーズン、マセ監督が最も言い続けたというコメントなんですね。今振り返れば、戦術云々ではなくて、やはり続けるということですね。例えばどういうことかというと、紅白戦をやっていれば、お互いのぶつかり合いで倒れる、まあ、大きな怪我もありますけど、小さな怪我も含めて、ね、その倒れた瞬間に、選手たちがこう自然にプレーをやめたんですよ。でもあの試合中、味方が倒れようが相手が倒れようが審判が笛を吹かなかったらプレーは続くわけですよ。しかし J2 第30節、白のユニフォーム東京ヴェルディのブラジル人選手が倒れるのに気づいた愛媛の選手たち、後方から攻撃を組み立てるもそのプレーを中断させました。まあブラジル人選手はね、いい意味でずる賢いので、自分たちがリードしていれば攻撃に倒れることもあるでしょう。まあそこをあの素直に相手の選手のために自分たちが負けているのにボールを出してしまったと。おそらく今季あの後のハーフタイムで私自身が一番声を張り上げたかもしれないですけど、ですのでそれ何かが起こった時にそれでもプレーを続けるということを強く言った記憶がたくさんあります。勝ち負けがまあ実は一番大事ですけど、その勝ちにつながるためにやることとして私が大事だと思っていることです。はい、なるほど。まあ、最後まで戦い抜く、積み抜く姿勢というのはこのコメント一つをとっても垣間見られるんじゃないかなと思うんですけどもね。愛媛の選手優しい。そうなんですよ、ね、あの場面も直接プレーに関与してなかったにもかかわらず、はい、相手を気遣って止めてしまったっていうね。当然拍手も沸き起こるんですよ。ただ最後に勝つという目標に向かってはこれどうなんだというのを挙げていたわけなんですよね。はい、というまあコメントだったんですが、さあ続いては今度はですね、鶴先生にもちょっと選んでいただこうかと思うんですが、さあどれにしますか。やっぱり野球好きの私とキャプテン、巨人を倒すというところはね、今日は野球の話じゃないんですよ。でも何に話してたの、巨人の倒しが。あ、まあ、ただ相手がでっかいという意味なんですよね。あ、はい、あの今シーズン真瀬監督が個人的に印象に残った試合というのをこちらまとめております。ご覧いただきましょう。巨人を倒す。まあ私自身が監督を志すきっかけになった、私自身が所属していたジェフ千葉、ここに愛媛 FC の監督として愛媛の選手サポーター皆さんと力を合わせて勝てたということはものすごく私にとっては嬉しいことでした。7年所属したジェフ千葉を出るときに、まあその頃自分も将来コーチや監督で J2 でジェフと戦うことを予測していて、最後の挨拶で言った言葉が、やはりジェフ千葉というのはビッグクラブで、自分が外の人間になってもうジェフ千葉という巨人を倒すイメージが今は湧きませんって言って最後にジェフを後にしたんですね。ただ結果として今季愛媛FCの監督としてその巨人を倒したというのはすごく嬉しく思います。ものすごい嬉しそうな顔してますね。あのかつて所属していた、例えばあの岡山でもコーチをしていたんですけども、はい、今シーズンはホームもアウェーも勝っちゃって、なるほど、いや個人的なところでっていう話で本当にもう笑顔がこぼれたわけなんですけどもね。さあ、4つありまして3つ見てきたんですが、はい、坂口さんもあと1つ、どれにしましょうかね。すいません、あのちょっと時間ということなんで、はい、この後コマーシャルを挟んでお伝えしましょう。はい、声かけやすいキャラだと思いますけどね。 H&S、 この時間は真瀬監督のインタビューを交えまして今シーズンの愛媛 FC を振り返っております。キーワードを4つ並べておりまして、ここまで3つこなしてきました、はい、さあ残るはあと1つ、はい、カフェ好きな坂口さん、どうします。もちろんカフェにいます。ですよね、はい、はい、続いてはですねこちら、よいしょっと、
ピッチを離れた時のマセ監督の素顔に迫ってみました。まあ、ズバリ何されてますか？ズバリカフェにいます。カフェ、お茶してるわけですか？サッカーの分析です。特に休みの日はまず早起きをします。はい、で、できるだけまだ家族が寝ている間に家を出て、そしてカフェに行きます。行きつけのカフェは5つほどあります。5つ。はい、天気や自分の気分に合わせて、はい、でそのカフェに行ってパソコンを持ち込んで、そして試合の映像を見て、はい、そして分析や映像編集をします。その辺も融通聞いていただいて、カフェに行ったら最初にすぐ作業を始めるんでコーヒー頼まないんですよ。あ、なるほど。はい、まあいいか悪いかわからないですけど何時間もいるんで、なのでコーヒーは飲みたいタイミングに頼んで出していただいたりとか、まあ、もうそれもありがたいことにまあいろんなカフェによって違うんですけど、まあね、私が愛媛FCの監督だと知ってくださってるカフェはもう本当にざっくばらんに世間話をしたり、少し息抜きをさせてもらったりもします。いや逆にちょっと声をかけづらい、オーラが出てないか心配なんですけど。声かけやすいキャラだと思いますけどね。どうですか？お茶目な一面も見られましたね。あの子はモテのイメージとはちょっと変わったかなと思うんですけど、女子みたいな、ね、女子力高いと。ちなみに喫茶店がまだ開いていない早い時間はコンビニのイートインコーナーでもパソコンを持ち込んで作業されているという話だから、そこまでサッカーが好きなんやろ。そんな人が率いているわけですよ、はい、チームはね。まあ、そうこうしているうちに大シーズンの開幕もね、刻一刻と迫っているわけなんですが、最後にサポーターの思い、指揮官の思いに迫りました。ホーム最終戦の後、選手の出待ちをしていた愛媛のサポーターは、いい試合もたくさん見れたので良かったと思います。来シーズンは J1 に行けるように、上位に食い込んでもらえるように頑張ってほしいです。まあ選手が残ってくれてある程度形残せるんやったら来年はやるんじゃないですかね。引きこもごもなシーズンでしたね。引きこもごも、はい、引きがね3割、3割、うん、残りが引きです。7割、はい、上出来だと思います今シーズン。はい、来シーズンは、今年よりもいい成績、はい、無理に上に上がるとは言いません。はい、途中までは楽しく応援してたんですけど、やっぱり中盤以降ちょっと失速したところがあって、今シーズンシーズンです。一番は本当にやっぱり自分たちはサポーターと共に、愛媛の皆さんと共に生きている、人生を共有しているんだなと。辛い時は自分たちも辛いですけど皆さんも辛いし、本当に喜び合える時は、みんなで喜び合えるし、まあ、私自身はやはり自分の気持ちが引き締まる思いです。ただやはり喜びというのは勝たないと、みんなで喜び合えないので、そういうことに関してはやはり私自身は申し訳なさを感じています。来シーズンも指揮を取ることが決まっている麻生監督、悔しさを喜びへ変えるべく、すでに戦いを始めています。もうすでに、私自身の来季に向けた戦い分析は始まっています。今季起こった出来事から、ポジティブな面は、さらに進化をさせる、そして、今シーズン起こったネガティブなものに関しては、まあ、まずしっかりとそこに目を向けて、そして必ず来季に向けて修正をする。これによって、当然今季以上、そしてもう一度、我々が目標としているところに向かっていきたいと思っています。今日は、まあ、得点力を中心にポジティブに、はい、まあ、見てきたんですけども、やっぱり守備の立て直しがないと、はい、まあ、浮上というのが難しいかなというのは分かりますよね。まあ、監督も
やっぱり勝たなければということをおっしゃってますよね、先生。結果しかないですから ね。結果が出ればやっぱりこう応援する人の数もどんどん増えてきますからね。そういうことなんですよね。そういう意味では動員数もちょっと減っちゃってるところもあるんで、やっぱり勝たなきゃいけないというのはありますよ ね、うん、まあ、マセ監督はあの J3 の秋田去年おととし率いてステップアップしてきていますから、はい、これはですね、まあ、楽しみなところもありますよね。ぜひあの喜びの輪を、その輪を共有する輪をどんどん広げてほしいなと、はい。